こんにちは、早坂剛です。今回はですね、ワードプレスのパスワードの変更のね、話をしていきたいと思います。よろしくお願いします。数日前にですね、突然ワードプレスで作ったブログにログインができなくなってしまいました。ネットで調べてですね、直そうとしたんですけれども、これはね、自分で直すのは難しいと思って業者にですね、頼むことにしました。で、結果ね、すぐに直すことができました。ログインできなくなった理由なんですけれども、簡単に言うと、レンタルサーバーの中のプログラムとワードプレスのプログラムのですね、相性が悪くなったって感じです。はい。まあでもですね、直ったんで良かったです。で、直してもらうのにあたってですね、ログイン情報を相手に提供したので、パスワードなどの変更をですね、しなければいけなくなりました。そこでですね、今回はその時に行ったブログのね、ログインパスワードの変更のやり方を説明していきたいと思います。はい。では説明していきます。まずですね、ダッシュボードのユーザーのあなたのプロフィールから入ってください。ダッシュボードのユーザーのあなたのプロフィールから入ります。で、次にアカウント管理の新しいパスワードのパスワードを生成する。そこから、自分の、好きなパスワードを入力してください。はい。で、入力したら最後に下にあるプロフィールを更新をですね、クリックすれば OK です。今回ですね、ログインできなかった理由の一つに、こまめに更新アップデートしていなかったというのがあります。なので、更新をですね、あまりしていない人は更新をですね、こまめにすることをお勧めします。はい、ということで今回はですね、以上となります。最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。最後に、僕は工場で働く労働者です。少しでも今の生活を豊かにしたい、そう思ってですね、YouTube やブログなどで隙間時間を利用して活動しています。概要欄にですね、 SNS、 それからブログのね、リンクが貼ってありますので、そちらをね、見ていただけると嬉しいです。では失礼します。